いみんな、俺やで。イエーイ。ですよ。何グリがね、また下がった。もう水ピチャペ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 チャはい、もう水夜中にペチャペチャ事件で、もう全然寝れてないです。もうほんまに引っ越しする。もうやっぱりね、同じ空間で寝たらダメ。もう夜中のあのペチャペチャ音はもうね、ほんまに起きるよ。気持ち悪い音やしね。ほんでまた舌打ちするでしょ、チーって。ほら止まるんすわ。ペチャペチャペチャチーって言ったらピッて止まるんすよね。で止まるけども、グリさんも我慢できへんから、また5秒ぐらいしたらペチャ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 言い出すわけですよ。いや、まあその連続と、もううるさいね言うたら、ニャーニャー言うからね、ごめんごめんって多分言ってるでしょうね。あいつらに気使ってんやろうけど、そんなんでですね、多分4時間ぐらいですよね、じゃなくて、もうね、顔パンパン。マジで昨日酒一滴も飲んでへんけど、やっぱりね、良質な睡眠取れへんかった。ほんまにね、顔むくむ、解毒できてへんだよね、これ体が。はい、まあそんな感じでちょっとね、グリさんに怒ってしまいましたが、そんな時もあります。さあ本日は、並びは5、600おったんちゃうかな。ほら、あの10月の広告規制ですか、あれで、こう今までツイッターとかで情報を仕入れてたヒムロックですが、もうどの店に行ったらいいかわからんっていう状態やって、しばらくはちょっとスロット売ってなかったんですよね。なんで久しぶりの実践&こちらのお店さんのグループが何やら、ボイン霊のまた煽りをね、してるんで、まあ、騙されてみようかなと思いまして、今日はやってきました。でね、ほんまパチンコにね、かなり期待してたんですけど、いや残念、パチンコね、ほぼっていうか、もういつも通りです。どうなんやろな、スロットに全振りしてるんかな。それだったらそれでいいんですけど、こいつがね、積もってたらいいんですけどね。まあとにかく前回動画でもあったように、朝調子よくて もう途端にね、大ハマりしだすという、このファミスタという恐ろしい台ですから、まあまあ高設定の今までの経験的には、もうレギュラーの確率がもうバンバン当たる台で、ハマらない台、ほんでまあここにチアガール出てきたりとかね、まあまあその辺でしか多分分かれへんから、まあ、そういう強い要素がなければ、やっぱり誘導、優待も視野に入れながらの実践になるかと思いますんで、なんすかね、フル稼働なんで、もうバスロは移動ができない状態ですから、一打ミスったら終わり状態です。はい、まあ、なんでその辺もちょっと含みながら実践をやっていきたいと思います。それでは最後まで一つよろしくお願いいたします。さあ49ゲームとりあえず激アツやってきましたよ。どうでしょうか。審判おったらな、わからんぞ。これ
当たってんじゃん。ほら当たってるやろ。やっぱ当たってましたね。はい、ありがとうございます。さあ一瞬戸惑いましたが、やはり大当たりというわけでありがとうございます。さあ激滑り、あらら残念、出るか、ありゃまあ開幕ショートコースでございました。選手でもやはりチェリーですね、これ 赤色やし、え、まあね、赤色やったらチェリーってことやね。ってことで49ゲームの、チェリーでショートコース、あー開幕ショートは嫌な予感でしかないが、まあでも言ったようにね、これ高設定やったらショートコースばっかり当たりますからね、これがストレスにならないようにメンタルを保つことが大事です。さあ引き続き頑張っていきましょう。ようやく来た、ちょっと暑い、249ゲームずれてほしいな、ずれへんのかい。いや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 、見てください、これ切れ目の方のスイカですよ。さすがに当たってるでしょこれは。ありがとうございます、よかった、あーよかった、はまる今黒かな思ったけど、あーマジですか、マジですか、よかった、嬉しい、いやーマジよかった、え、あそうか、よかった F です、ペラチョ、あじゃあじゃあじゃあ、ありがとうございます。250ゲーム、投資は7000円、あーまあまあね、引き続き頑張っていきたいと思います。いやもう何にも起きませんでした。あのね今ね、まあまあそれはもちろん分かんないですけど、346分の1っていうね、でも早速お隣さんが爆連し始めてるんで、やっぱり高設定の特徴ってやっぱり当たりやすいと思うんでね、もしかしたらもうすでに外してる感が出てるんですが、あまあまあ引き続き頑張っていきたいと思います。159当たっといてほしい、もう何にも起きなかったです。あ滑ったな、この時点でベルカ当たりかってとこですかね。あベルカよ、わからんぞ、一応続いてる、あーこれはいただいたか、あーありがとうございますでしょ、これはもういただいてるでしょ、こんなもん剛速球ですしね、あーなんとか追加と、え、うそやろ、ですよねあれでさすがにね、いやよかったよ、マジでよかったわ、あーありがとうございます、焦りましたわマジで、やるなファミスター。ちなみにメダルはあとこんだけでしたが、見えるかな、なんとか耐えてます、引き続き頑張っていきたいと思います。いやーナイスですよ、5点も獲得しました、50回そのままかいな、こんなん初めてちゃうかな俺、紫、なんやろこれ、激アツのベルってことやろ、多分いただいてんちゃうの、こんな見てくださいよ、ありがとうございます。あ、
しかも背景がこれ夜なんでビッグですね。ありがとうございます。さあ41ゲーム成立デメは、あ、これで当たってたってこと。これナビじゃないよね。てことナビの前のデメってことか。なるほどな。いや面白い、こういうのもいいとこですね、この台の。ありがとうございます。さあ404枚、もうすでにとりあえずまくれましたね。さあ強いぜ、チャンスが点灯ですよね。さあここ大量得点獲得したいです。あ、いいですね、幸先いいです。先頭バッターは出塁。さあワンアウト。いやーこれ連続やめてくれ。ツー、おしおしおし、ファールファールファール、おし、いいぞ、これ高確率、入れ入れ、これ高確率、よしよし、いいぞ、ナイスじゃないですか皆さん。おっとこれは、あーやばい。さあツーアウト満塁、頼むぞ、やめてくれやめてくれ、いけてくれ、いけてくれ、ファールはなる、そのままいけ、あーファール、頼むぞ、あーやばいやばい、やめてやめて、えらえらえら、アウト、はい、なんじゃそら、残念、終わりました。お隣さんがね、すごい連打しててレギュラーもきっちりついてきてるんで、うーん、これ打った感想ですけどね、まだ全然ね、そこまで回してへんけど、やっぱりレギュラーめっちゃ連チャンしますからね。現在レギュラーボーナスが643分の1、ちょっときついかもしれません。え、リプレイからの女の子出現、激アツでございます。多分いただいてますね。はい、リプレイでございました。あー、なんとも言えないですが、引き続き頑張っていきたいと思います。どういうことどういうことよ。こっからスイカもあるけど絶対ちゃうと思ったんですよね、さっきの滑り。でもこれ当たってるでしょ、こんなこんなもうこんなんで外したらほんまもう、あの、死にます死にいやマジで女の話だ、もう死にますわ。あーよかった、なかなか200枚ちょっとで命落とすとこでした、危うく。ありがとうございます。あ、すごいビッグかけて、ありがとうございます。これは嬉しいです。さあ93ゲームあ、やっぱりこれでしたね、成立ゼム。あと1ゲーム早かったら50連チャン確定テーブルに移行してたんですけど、残念でございます。見たぞ、21ゲームさあ来てくれ、激アツ来てくれ、できれば頼む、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 あーファイトか、あーちょっと弱いんちゃうかこれ、頼むぞ、お、これはちょっと強いぞどっちやねん見てくださいよこれありがとうございます。さあどうでしょうか、ここはまあショートコースかな、仕方ないよね。さあ22ゲームショートコース、だがしかしここでのショートコースは大歓迎、張り切ってまいりましょう。さあというわけで278枚獲得でした。引き続き頑張っていきたいと思います。なんやかんや言うて今のところ確率めっちゃ復活してます。まあグラフはジジイの正面みたいな感じですけど、頑張っていきたいと思います。
激アツ88ゲーム、こっからのスイカの天杯激アツ、どうだどうだ、ずれろ、あー、いや分からん、希望捨てるな、希望捨てたらいけない、どうだ天杯、あー弱いなー、いやもう多分ね、お隣さんが大当たりですわ、すごい連チャンしてるし、レギュラーも340分ぐらいで生き続けてるからな、激アツ来ました、スイカからです、あ、しかもこれあの2リール確定ちゃうかな、このエスカランダラ、これ通常やったらね、たまに止まるんですけど、切れ目のスイカね、一コマ上やったら多分2角になるんですけど、このカットインやったらもういただいてると思います、はい、綺麗、なんとか耐えてるぞ、ズル滑り、あとは7か青か、どっちだ、どうやろな、295ゲームまあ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 、今ね、ミキンの明らかにその総計は総計なんですけども、まあ3台しかないからね、やっぱ入ってても1台だと思うんですよね、で朝言った通りちょっとあのパチンコがいつも通りというか弱かったんで、だから前代とかは絶対ないやろうし、まあまあ何はともあれ今のところはハマってないんでね、頑張っていきたいと思いますが、まあ、もう低設定やなと自分が思った瞬間にやはり、やめようと思います、はい、225枚何にも来ませんでした、235、久しぶりの第3ショート、もうただ伸びろ伸びろ伸びろ、ネクストか、いやでもこれは熱いと思うんで1枚かけていきたいと思います、ほらもう見てくださいよ、こんなん V の方が多いんだから、もうこれで外したらもうね、日本国から出ていきます、ほんで台湾行って、そうやな、デ・ルヤンという名前にしますさあデ・ルヤン、どうだデ・ルヤン、え、やばいんちゃうか、いや、いけるやろ、頼む、よし、ありがとうございます、デ・ルヤン回避でございます、おいおいおい、マジか、あーこれは痛いな、ソ・ロンヤンにしようかな、さあというわけでチェリーでございました、お、ナイス、あ、そうか、チャンスタイムやったもんね、あーよかったよかった、これを皮切りにちょっと人並み欲しいところです、さあ台北在住で、ルヤン頑張ります、間違って女の子出ろ、あー残念、あーと1ゲーム遅かったらな、残念、何にも起きませんでした、きれい、これ角刈りなめろうやったらもう何角刈り揃い確定ですけどね、149ゲーム、これは綺麗に決めてくれました、さあホームランなるか、どうだ、よしナイスです、見てくださいよ、さあ角刈りなめたか、ナイスピッチング、センター真っ赤っかありがとうございます、これ激アツやろ、今多分当てた気がします、なんでかって言ったらね、これがレバーとするじゃないですか、こうやって持ってこのまま行くと思いかけて一本にしてこうやったんです激アツ、
ファイト以外やめてよ。あーリプレイ。あーファイトかー、どうだ、わからんぞ。セーフセーフ、まだいけてるいけてる、次次いけてる、これ高確率、これ激アツですよ。なんもないんかいバカタレ、なんにも起きませんでした、残念。今んとこね、ビッグが260分の1、レギュラーが390分の1。どうか、まあまあまあ全然わかんないですけどね。でもやっぱお隣さんやっぱハマらないなんで、ちょっとミスったかもしれないですね、まあ、もうちょっと打ってみたいと思います。え、こんなパターンあんの、133行、これ激アツでしょ、絶対熱いってこんな。いやー、そこ止まんのやめてほしいわー。あー残念ー、ショートゴ。ますますわからんくなってきましたね。まあでもあの狙い台は狙い台なんで、まあやっぱわからんね、ほんまに設定なんかわからん。頑張っていきたいと思います。はい、激アツ29ゲーム、ずれろ、たまにはずれる、ずれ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 へんのか。もうジジイの正面モード入ってなさい、いつも通りですわ。まあまあ入ってるかもしれへんけど、もう飽きないないんすよね。今年も全部埋まってるしな。諦めましょうか。たとえわずかでも流してじいさんに種もみを配給したいと思います。生産しました。この500円で金もみタイム行きたいと思います。最近ここで歌歌ってたおっちゃんいないよね、大丈夫かな。おっちゃんチューハイ買ったんやけど、いる？いる？え、そういう活動してんの？今日楽しく過ごしてもらうっていう。だからあれ？え？MPO っていうか。いやいや、あの個人で適度にボランティア、うん、やってんねん。いいよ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 、そんないいよ、俺の好きで買ってやってるからいいよいいよ。ほんま？うん。ありがとう。本番の晩酌にしてな。いける？これもよかったら食べて。マジで？うん、マジでマジで。いい日にしてね。ありがとう。明日も元気で。じいさん喜んでくれました。よかったよかった。いやーもうごめんなさいね。でもね、肝心のファミスタでね、こうがっさり。おう、いってらっしゃい。はいよ。がっさりね、出すのを見せたいんですけどね。いや、わかんないですよ、俺のあの台もね。もちろんわかんないですし、多分今日、さすがに今日ぐらい入ってると思うんですけどね。でもまあ明らかに自分の左隣のもレンチャンとレギュラーやっぱしっかりついてきてたんでね。で、人変わったんですよ。一回なんでやろうね。なんかあんまりファミスタなんか違うわみたいな感じでやめはったんですよね。で、あ、これ今もう勇気ある大移動、略して誘導、もう一回言いましょうか。もう言って、うん、誘導しよう思って、あ、どうしようかなと思ったんすわ。思ったんやけど、やっぱりこうね、ぐるぐる回ってはる人多いじゃないですか今日なんか。まあもうさっとやっぱり座りはってね、あー座られたがハマってくれなんてね、こすい人間なんで一瞬思ってたんですけど、まあさっくりすぐビッグ当てて、でやっぱりポンポンってまた繋がっていったんで、あーもうこれやろなーって感じでね。あー情けないわ、情けないけどね、もう仕方ない。うん、たとえ40何枚でもね、じいさんに、楽しんでもらえる一日にしてもらえたらね、それだけでまあまあ
良かったっすわ。良かったと思いましょう。はい。そんなわけで、またお会いしましょう。ありがとう。イエイエイ。この前ね、これ実践中言うの忘れたんやけど、令和新選組の減税でも行ってきたんですよ。重曹であったから。メガネは大臣、大臣。今すぐ減税。いきなり早口なんねん、これ。その動画をですね、日常系の方でアップするので、よかったら見といてください。はい。そんなわけで、またお会いしましょう。イエイイエーイ。ファミスタで1回でいいから出したい、5000枚ぐらい。イエーイ。イエーイ。イエーイ。ありがとう。大丈夫、あたおか。まあ、いっか。イエイイエーイ。ありがとうございました。